ランドプレミアリーグのトットナムに所属するイングランド代表 FW ハリー・ケイン29にマンチェスターユナイテッド移籍の勧めだ。ケインにはかねてタイトル獲得のため移籍願望があるとされている中、イギリスメディアスカイスポーツによると、元イングランド代表のガリー・ネビル氏は、もし彼がトロフィーを獲得したいのなら、トットナムから離れる必要があると思う。そしてマンチェスター U は、今夏の最も現実的な選択肢だ、と主張した。センター FW を補強したマンチェスター U のニーズと合致するのもあるが、ネビル氏は、チェルシーに行くとは思えない。彼はトットナムにかなり忠実だし、チェルシーとは大きなライバル関係にある。同じくライバル関係にあるアーセナルにも行かないだろうから、この夏、ハリー・ケインにとってマンチェスター U はイングランドで唯一の選択肢となる、と説明した。トットナムと同じロンドンに本拠地を置くクラブは避けるというわけ。かつて移籍話が進んだマンチェスターシティには、今季からノルウェー代表 FW エーリング・ブラウト・ハーランドがいる。果たしてケインは、どのような決断を下すのか。